ちゃんとファッセ、膝上げて、お尻から上がっちゃダメ。もっと膝上げて、ファッセ、そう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 、悪くない悪くない。あとちょっともう一回、シュード、そういいやん。それで最後の最後、やっぱりもう一個これ開き足りないよね。そうだからさせるためにも足が引っ張らなきゃダメだよね。お尻だけの力でやったらやっぱり骨盤が引っ張られちゃうので、もっと上げといて。プラブスクいいパッセ、そう最低限見ないで私のこと。でも前より足開くようになってるよ。前よりは膝も伸びるようになってるよ。大変だね、前から後ろやると。ロシアでは基本なんで、はい、辛くも頑張って。